詰まってる。ただ進まないです。中心のところはあっちの方がいいかもしれないですね。14ボルトね。これでも絶対楽ですね。楽ですね。俺この現場で初めてなんだけど、これだけ使うの。これいいや。サイディングじゃ使えないけど、LC とか、あとなんだろう。どこ使える？まあ RC もいけるかな。これいいや。他の段やるとき、2人でそれ片っぽあっち持って十字先にガーって切ってって1人そっちで薄いとこは全然それでいいじゃないですか。そうだね。とかで分かれてやってちょっとやってみましょうか。カッターじゃ入らない分厚いところはこれで。それもいいっすね。いいかもしれないですね。もし買うんだったらやっぱり14ボルトの方がいいよ。10ボルトは全然パワーない。ありがとうございます。